皆さんこんばんは。今日は宮城県の仙台駅に来ております。この仙台駅がある仙台市は100万都市とも言われておりまして、本当に多くの方が住まわれております。いわば大都市でして、まあ、東北6県の中で多分一番大きい都市なのかな。で、まあ、そんな仙台を含めた大都市なんですが、 JR に乗った場合、乗車券に例えばある程度の距離乗った場合、特例があるのをご存知でしょうか。例えば東京から仙台まで移動した際、乗車券の券面は東京仙台ではありません。東京都内から仙台市内といった販売され方がされております。という具合に、大都市圏を出発と到着とした場合に、例えば東京から仙台まで移動した場合でも、有楽町や品川から仙台、もしくはどこがいいかな、仙台の近くだと分かりやすいとちょっと難しいんですが、まあ、北仙台とか、あとは宮城野原とか、まあ、そういった仙台の周辺の駅、つまりは仙台市の駅まで使った場合でも料金が同じといった特例が用いられております。例えば東京であれば東京都区内なので23区内の駅がそれの対象になっていますし、仙台であれば仙台市内なので仙台市の駅がそれに対応しておりますといった具合に、そんな特例がある仙台なんですが、実は仙台市にはとんでもない市内なんですが到達困難な秘境駅があります。到達困難で秘境駅なんですけれども、仙台市かつ仙台の、まあ、いろんな区があるんですが、区にも所属しています。一体それはどんな駅なんだ。そんな特別な到達困難な仙台市内の駅を今回皆さんにご紹介してみたいと思います。では今回もよろしくお願いします。はい、というわけで改めまして仙台駅のホームにやってまいりました。今回は到達困難な仙台市の中にある駅をご紹介していくんですが、まずは仙台にやってくる JR の在来線、何線があるのかをお話ししてみたいと思います。まずは仙台からは東北本線が上下線、並びに今僕がいるこのホームにある仙山線、並びに仙石線の3つのパターンが存在しています。まあ、一部こんな形で目の前に日立が止まっていて、途中から分岐していくという形で常磐線や奥に見えております仙石東北ラインや、あとは仙台空港アクセス線なんていう、そんな選択肢もあるんですが、列車としては3つになっていて、そのどの路線っていうのも全部仙台市内を通っていくという、そんなお話になっています。で、そんな今回皆さんにご紹介したい到達困難な市内の駅がある路線というのは、これ怪しい駅、ちょっと読みにくいと思うんですが、仙山線でございます。今回は仙山線が主役というわけなんです。使われている列車は仙台地区でよく見る E721系という車両になっていまして、まずは仙台市内をとことこと走っていくんですが、まあ、早速この列車に乗って怪しい駅の方に進んでいきたいと思います。では早速仙台駅出発していきますが、出発に先立ちまして、ちょっと仙台の駅名表をご覧ください。右上に線のマークがついているのお分かりいただけますでしょうか。仙台は大都市になっていますので、仙台市内といった、まあ、乗車券の買い方というのができるようになっています。その仙台の場合は、仙台市内は線マークがついている、これを一つ覚えていただきまして、そして仙台から先は仙山線はまず東照宮に向かっていく、これももう一つ覚えておいてください。はい、では早速仙台駅を仙山線で出発していきます。左手側に止まっているのは品川行きの日立なので、それと怪しい行き、仙台のある意味で言えば地方の路線である仙山線が一緒に出発していくというか、隣に並ぶっていうのがなかなか斬新なような気がするんですが、さあ、まあとりあえずはそのまま怪しい終点まで向かっていくんですが、仙山線のちょっとした特徴なんていうのも改めてご紹介してみたいと思います。ありがとうございます。この電車は仙山線、普通怪しい行きです。はい、というわけで仙山線の特徴なんですが、まず仙台から一つ目の駅東照宮、要は仙台駅の隣の駅なんですが、線路をご覧ください。そしてホームをご覧ください。なんと単線なんですよ。いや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 、東京で言ったら有楽町とか、名古屋で言ったら金山みたいな、そんなレベルなんですが、なんとこの仙山線全線単線となっております。なので仙台の近い部分、例えば東照宮とか北仙台とか、そこだけでも伏線なのかっていうと、そうではなくって、なんと仙台からいきなり単線になっています。で、単線なんで、じゃあ利用客数が少ないのかっていうと、全然そうではなくって、めっちゃ多くの方が乗られております。
はい、まあ、途中に大学とかがあるような駅っていうのも通過をしていくんで、かなり需要が高い路線になってはいるんですけれども、それでも仙台駅から初っ端から単線っていうのがちょっとびっくりな、そんな感じの線になっております。で、まあ、そういった事情もありまして、例えば仙台から列車出発した場合、最初は北仙台っていう駅が初めての行き違いの駅になっています。仙台駅からすると 3,4 キロぐらいあるんですが、この北仙台を出ると次は仙台まで1本の列車しか走ることはできないんで、北仙台を出たばかり、例えば列車が遅れちゃって、で仙台から列車が出発したいとなった場合も出発を待たなきゃいけないっていう、これが仙山線、仙台から近い路線なんですが、ちょっとネックになっています。はい、ということで仙台駅から約30分、終点の綾市までやってきました。このようにたくさんの方が綾市駅終点まで乗られて降りていくってことで、まあ途中からポツリポツリとお客様は降りていかれるんですが、綾市までも使われる方は結構多いという話になっています。で、まずこの綾市駅のお話と今回の列車なんですが、仙山線この後綾市止まりの列車は仙台に戻っていきます。で、これ左側のホームを見ていただきますと線路は3つあるんで、実はこの綾市駅っていうのは、例えば、まあ、左側のホームに見ていただくと分かるかと思うんですけれども、一部の列車は綾市止まりで、一部の列車は仙山線、山それは山形になっているので、まだまだこの先にも進んでいくよっていう、そんな、なんて言ったらいいんでしょうか、綾市駅は本数ががっつりと減る、そんな駅になっています。で、まあ、周りとか見ていただきますとお家とかがたくさんあるんですが、この綾市は仙台市内です。仙台市青葉区にある駅となっています。なのでさっき仙台駅でちょこっと駅名表をご紹介したと思うんですけれども、こんな感じでなんかすごいね、なんかどっかで見たことがあるような雰囲気なんですけれども、この綾市の右上には仙台市内の線マークがついています。で、これ左側陸前落合、右側が陸前白沢なんていう風に書かれているんですが、今回皆さんにご紹介したい到達困難な仙台市内の駅っていうのはまだまだこの先続いてまいります。で、あるならばまだまだこの先列車は線路続いているわけなんで、列車で今回の到達困難な市内の駅に行けばいいじゃんって話かもしれないんですが、実は今6時半を過ぎているこの段階で今回皆さんにご紹介したい到達困難な駅には電車で行くことはできません。おっと、なんかぽくなってきましたでしょうか。はい、もうですね、残念ながらこの時間から行くことはできないんです。で、それが何に関わってるのかって話したんですが、それは大きくこれです。雪でございます。まあ今日は仙台市内雪が降っているのはまあちょっと珍しいというか、まだ早いなって感じがするんですが、この先仙山線っていうのは山を越えて山形の方に向かっていきます。なので山を越える、かつ山形、やっぱり山形新幹線の雪とかで思い浮かべられる方いらっしゃるかと思うんですけれども、とかく雪で結構悩まされておりまして、それもまた到達困難度を上げているんですが、まあ、少なくとも今回皆さんにご紹介したい駅っていうのは残念ながら電車で行くことはできません。なので一旦綾市駅の改札を出ていきたいと思います。というわけでとりあえず綾市駅の改札口を出てきました。まだ綾市駅は自動改札はしっかりと入っております。で、このようにさっきもお話ししたんですが、仙山線っていうのは仙台からこう綾市を通っていって奥側の山形までを走ってるよっていう、そんな路線になっています。で、ここから先なんですが、基本的には IC カードが使えなくなります。作並と山寺っていう駅では IC カードを使えて、あとは山形まで行けば IC 行けるんですが、まあ、仙台から綾市駅っていうのが基本的な、まあ、市内的な区分になってはいるんだけど、まだまだ市内が続いていると。で、さっき折り返すよなんて話をしたんですが、時刻表ですね、ご覧ください。仙台までは、まあ、単線で、まあ、これでも十分本数少ないんですけど、だいたい20分に1本ぐらい出ているんですが、こっから山形方面はもう1時間に1本ぐらいしか列車が出ないよっていう、そんな区間、まあ、これがまず仙山線の追加情報でございます。ということで仙山線の、綾市駅の外出てきたわけなんですが、まあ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 、とにかく今日は雪は降ってるんですが、まだ仙台市内のバスとかもやってくるような、そんな場所になっています。奥側とかも結構見えますかね。道路は大きいんで、まあ明らかに、あ、青葉区だねっていう、まあ青葉区っていうのは仙台駅がある場所にもあるんですけれども、まだ市内で結構盛り上がっている場所なんだなっていう風にお分かりいただけるかと思います。じゃあここから何を使って移動していくのか、次の交通手段をご紹介しましょう。ということで綾市駅から左の方にちょっと移動してきまして、やっぱり今回
もお世話になっていくのはタイムズカーシェアでございます。今回お世話になっていくのは、もう雪がめっちゃ積もっちゃってやばいんですけれども、トヨタの、ヤリスクロスっていう車ですかね、銀色の車で、雪下ろしをしないとまずいきなり車に乗ることができないのがきついんですが、まあとにかくね、この綾瀬から先はもう列車が厳しいんで、車を使って移動してみたいと思います。ということで、なんとか車が使えそうな体裁を整えましたので、じゃあいよいよ綾瀬駅から仙台市内にある秘境駅、雪の中なんですけれども、大丈夫かな、ちょっと心配になってきましたけれども、進んでいきたいと思います。そして綾瀬からずっと車で走ってきまして、対面、片側一車線の国道48号線作並街道なんて書かれている道路をずっと歩いて、走ってきました。こんな感じで、途中ではたくさんの車で走ってるんで、ちょっとご紹介できなかったんですけれども、作並温泉という号で宿等々もあったりって感じなんですが、いよいよご覧いただきますと、綾瀬でもまあ雪が結構降っていたんですが、そこからさらにまたこう雪がじゃかすかとこう増えてきまして、いよいよなんかちょっとやばい感じがしてきましたが、今僕がいるのはまだ仙台市青葉区です。あの仙台、全く想像つかないかと思うんですけれども、まだ仙台、それも市内でございます。まだまだもうちょっと到達困難な駅までは距離ありますので、さらに移動していきたいと思います。そして国道48号から少し逸れてきまして、今回の目的地に向かっているんですけれども、こんな感じですごい周りがこうなんだ林に覆われたような、そんな道を進んでいっております。もうすでに舗装とか、わあ、すみません、ズームすると見にくいんですが、全くこう舗装はされていないと。ただ、さっきまで走ってきた途中の国道48号よりもちゃんとしたこうあぜ道が出来上がってるんで、そこそこ車が走ってるのかなって、今んとここうなんだろう、追い越しじゃないですね、車に出会ったなんてことはないんですけれども、ただしっかりとあぜ道がまあなってるんで、まあ走行するのにそう苦労はしているわけではないんですが、ただ行き違いになったら大変だなみたいな、そんな道をただただ進んでおります。はい、ということで、先ほどの綾瀬駅からなかなかに車結構苦労したわけなんですけれども、40分ぐらい走らせてきまして、やってきましたのは右手側、明るい場所分かりますでしょうか。この緑色は JR ということで、見えますかね、ちょっと見にくいかな、 JR 仙山線の奥日川駅でございます。はい、まあこの駅の周りを見ていただきたいんですが、このように奥日川食堂とか書かれていたり、まあ奥の方にはなんかキャンプ場みたいなものがあったんで、まあ何もないわけではないんですよね。お家だってこんな感じで、あ、違う、これは宿でした、宿があったりとか、あとはこの奥側にお家があるっていう感じで、全く何もないわけではないんですが、これが皆さんにご紹介したかった到達困難すぎる市内の駅、奥日川でございます。まずでもこれ駅があるんだから列車で来ればよかったじゃんっていう、まあそんな話になるんですが、それはまたちょっと後ほど列車が来た時にご紹介してみたいと思います。で、こんな感じでこう野生動物のこう足跡がいっぱいあったりとか、奥になんか熊出没注意みたいな風に書かれていまして、非常にこう危険な場所であることがよくわかるのではないでしょうか。で、こんな感じ、誰もですね、この夜には駅に列車が来てないんですよね。誰も人が来てないんですよね。よいしょ、あ、滑りそう。よいしょ。で、まあ、どういうことかって言いますと、結局、1時間に1本、ここに列車は来るはずなんですけど、まあ、人が来ないんで、それはもう、よいしょ、あ、危ない、滑る、あ、あ、危ない。ということで、まあ、ちょっと落ち着いていくんですけども、まあ、要は、来ないだけには理由があるんですよね。よいしょ、危ない。おっと、ちょっと、上でもう一回話します。ここでなんとか3回ぐらい転びながらもやってきまして、上側に来ると県立自然公園二口峡谷っていう風に書いてありまして、まあ、なんかここら辺は峡谷になっていると、結構景色が綺麗な場所を楽しむことができるんですって。駅前はなんか椅子みたいなものもあって、多くの方が来ることが想定されています。で、こちらです、奥日川駅と書かれておりまして、ここが駅の中となっていますね。で、奥日川ライン、日川ライン通行禁止っていう風に書かれていて、なんかここから2つの、ハイキングコースみたいなものがあったらしいんですけど、それが現在ちょっと危険なので歩けなくなってしまったんですって。で、この右側に仙山線登記期間における一部列車通過においてとかお知らせっていう風に書かれていて、奥日川面白山高原なんですが、まあちょっとこれは後ほどの話にしたいと思います。
というわけで早速このなんだ、中に入ってこさせていただきますと、よいしょと、まずこれが待合室ですね。左側を見てみると、なんとこれ窓口がもともとあったみたいで、窓口ね、なんか売ってたの可能性があります。でここにタクシーが2つ書いてあるんで、まあ最悪タクシー呼べばなんとかなるのかなと。でこれが秘境駅あるあるですね。こんな感じ、駅ノートみたいなものもあるので、まあちょっとこれは後ほど書こうかな。はい、ちょっと書かせていただきたいと思います。でこれですね、まず運賃表ですけども、こっから仙台まで直で乗り通した場合、なんと590円で行けるということで、めちゃくちゃ近いというか、そんなに高くないんですよね。一方でここから山形までも510円ということで、全然遠くないということで、まあでも少なくとも一つ言えるとすれば、この奥日川っていうのが山形と仙台の中間に位置しているのがこれでわかるかと思います。で時刻表なんですけど、このようにまあそこそこの本数が走っていて、2時間に1本とか、あとは夕方はもう1時間に1本なんで、まあ一部さっき快速って書いてあったのがここを通過するんですけども、まあそれ以外も列車を走っていくと。で今ちょうど8時ぐらいなんですが、まだこの先も8時9とか59とか3本とか来ますし、こっちも25、49、59って感じで、本数はそこそこあるよねっていうのがわかるかと思います。でこんな感じで、まあ、なんだ、秘境駅じゃないですね、無人駅あるあるなんですけど、乗車駅証明書をちゃんと買ってねみたいな感じで、これを押すと出てくるっていう、今もちゃんとね、赤色ランプついてるんで、まあ、もらえるということなんですよね。で、まあ、あとはこんな感じで国鉄時代の写真っていう風に書かれていて、 SL とか走ったんですね。まあ大雨被害とかもあったみたいなんですけども、まあいろんなものがあるよっていうのがこれでわかると思います。じゃあ早速ホームの方に入っていきましょう。というわけで、じゃあ早速ホームの方に入っていきたいんですが、まずこれちゃんとトイレが用意をされています。男女用のトイレになっていて、ただちょっと面白いのが、これ手洗い場ですよね。なんですけど、飲めないはよくわかるんですが、手洗いも遠慮願いますってことは、これは一体どういう目的で使えるんだと、ちょっとこれ気になったんですけど、手洗いと飲まない以外だったら何があるんですかね。顔洗いでしょうか。まあいいや、そんなことはいいとして、でこれ入ってくると、まあお話をしたように無人駅なんで、ここで切符入れてねっていう流れになっていて、仙台方面は手前1番、山形方面は通路を渡って向かいということで、あ、そうかそうかと。どうやらですね、おっこいしょ、仙山線は単線となっているんですけれども、この奥日川駅は単線や行き違いが可能な2面2線の駅になっています。なんかこれだけ見るとまるで伏線みたいな、そんな感じしますよね。ホーム自体も結構これ長いんすよね。多分6両ぐらいが入ってこれるのかな、そんな雰囲気だと思います。じゃあちょっとまたホームをプラプラと歩いていきたいと思います。そうですね、どうしましょうか。あっちに構内踏切があるっぽいんで、まあそれは向こう側でまたご紹介して、まずはこっちのホームで奥の方に行ってみたいと思います。といってもなんかこう、これといってすごい変わり映えのある駅っていうわけではなくって、こんな感じでまず奥日川駅、標高374m、 結構高い場所に来たのがお分かりいただけるかと思います。そしてこれです。まあ一番重要なポイントなんですけれども、この奥日川、さっきとんでもない場所を走ってきて、周りもこんな感じで何もないじゃないんですよね。ないし、駅だってこう誰も雪かきをしないような、そんな駅なんですけれども、これまたちょっとなんかかっこいい駅名表なんですが、右下奥日川のこの右上ですね、ご覧ください、線マークがついているんですよ。ということは、そう、仙台駅と同様、綾瀬駅と同様、この駅は仙台市内の駅なんです。はい、この奥日川、仙台市青葉区に所属しております。ということで、あの青葉区といえば仙台駅がある青葉区ですよ。それと同じ青葉区にまさかこんな駅があるんだってことで、これこそまさに到達困難な市内の駅と言ってもいいのではないでしょうか。来るのだってめっちゃ大変ですもん。はい、ということで、まあそんな駅になっていて、やっぱりそうですね、46って書いてあるんで、6両が来れるような、途中からホームが短く、狭くなるような、そんな雰囲気になっています。ただこれ見ていただきたいんですけど、綾瀬駅に比べてやっぱり雪の量が増えてきまして、線路もね、こんな感じで大量にこう雪がいっぱい降っていて、もうなんか埋まりそうなぐらいな雰囲気になっています。でちょうど今列車がですね、来るみたいですよ。はい、じゃあなんだよお前、やっぱり列車来るんだったら列車で行けばよかったじゃんって話なんですが、ちょっと列車の動きをご覧ください。
ということでお分かりいただけましたでしょうか。今普通列車通過しちゃったんですよね。通過しましたし、ライトもなぜか後ろ側、両方の入れ替え信号と言ってもいいんでしょうか、両方ライト点灯していて、あれ、え、仙台行きの仙山線っすよ。あれ普通列車じゃないですか。さっき8時9分って言ったのに、8時だいたいこれ7分ぐらいなんですけど、通過しちゃいまして、え、これいいやん。そう、これが到達困難度をさらに上げておりまして、まあ、理由についてはまたちょっと後ほどお話ししたいんですが、とかくこの雪なんです。雪に苦しんでいるのが仙山線。というわけで、まあ、もうちょっと奥の方を見ていきたいと思います。ということで、ホームの先端の方にやってきますと、停止位置目標6と左側に貨物13と書かれていて、仙山線って貨物走るんですかね。うん、まあ、ちょっと気になっちゃったんですが、とりあえず貨物マークもついていて、線路の方はこの後さっき列車が走っていたと思うんですけれども、まるで伏線みたいな雰囲気なんですが、ここからは単線にもちろん戻っていきます。で、さっきこう列車がこう通過していったんで、こんな感じで線路からね、雪っていうのがちょっと減って、反対側と比べていただきますと、だいぶ雪が減ったよっていうのがわかるかと思います。ただ、まあ、一つ言えるのが、列車がこう止まってきた場合に、今日はまだ多分柔らかい雪、柔らかいっていうのはその雪の量がちょっと少ない日だと思うんですけど、多い日だとこう車両がこう止まるときにぐるぐるぐるってこう雪を巻き上げてしまうっていう、それがまあ一つ列車が雪の際に止まるときの問題点になっていまして、これちょっとヒントにさせていただいて、じゃあまた次のホームの方にも行ってみたいと思います。またちょっとホームの真ん中の方戻ってきたんですが、こんな感じで奥日川駅っていう風に書かれていて、奥にはようこそ秘境奥日川へって自分で言っちゃってるんですよね。はい、半分は自分で仙台市の駅だよってアピールしながら、半分は秘境ですっていう風に言っちゃってるっていう、こうなんかね、そのわけわかんないなって感じがすると思うんですけど、まあ認定としては秘境となんですけど、仙台市にあるっていうとんでもない駅です。で、こんな感じ、秘境奥日川の小さな大自然っていう風に書かれていて、奥日川駅前の冬景色と、まあ冬景色ですね。うん、で、仮称なんちゃらの紅葉とか、千人滝、仮称なんですね、これね、全部ね、これ名前つけてあげたらいいんだけどな。で、一本大山桜っていうのが 600m 結構近いところにあるんですね。あとは千人広場に桜さんも綺麗に見えて、あとは 3.4 キロはしんどいですけど、馬の峰の遠望なんていう景色も楽しめると、あとは大欅、周囲6メーター、これかな。はい、ということで、まあ自然楽しめるよっていうのがここでね、書かれておりますという感じなんですね。まあ、これはちょっとわかんないんですけど、はい。で、この奥行ってみましょう。はい、そうしますと、構内踏切が駅のこのなんて言ったんですかね、改札というか出口からちょっと距離あるんですよね。それがややネックかもしれません。まあ、そんなに焦ってここに来る方っていないと思うんですけど、山形方面に行く場合はちょっとね、焦んなきゃいけないかなって感じです。で、さっき僕がお話ししてたこれ集落っぽい話してたんですけど、なんと入り口のとこになんだ、木の 板みたいなものでかぶさっちゃってまして、残念ながらですね、これ誰もいなさそうですね。はい、ということで、なんか3世帯ここら辺にあるっていう風に事前調べで書いてあったんですけど、まあいないかなと。まあ以前僕ビンゴ落合に行ったことあるんですけど、ビンゴ落合の駅前には一つ家があって、普通に住んでて熱唱されてる方がいらっしゃったんで、まあ、そっちの方はね、あの人がいたんですけど、こっちの方はね、全然人のなんか雰囲気は全くないんで、まあもちろんね、早めの時間に寝てらっしゃるっていう可能性はあるんですけど、ちょっとね、なんか違うかな。多分あれもプロパンついてないんで、多分人いないんですよね。ということで、もしかしたら仙台市内、それも青葉区の駅なんですけど、普通にウィンゴ落合よりも秘境かもしれませんよ。さあ、そんな話をしていたら、いよいよ構内踏切までやってきました。はい、というわけで構内踏切からご紹介なんですが、まあよくあるタイプですね。さっきも鳴ってましたけど、ポンポン鳴るような列車が来ますのものがついていて、こっからよいしょ、これ信号両方ともついてるんで、どっちからも出れるんですかね。一応こうなんだ、折り返しない行き違いができるだけの雰囲気になってるかと思ったんですけれども、2つ方向に信号がついています。で、こっから先なんですが、当然遮断機はついていないんで、列車が来るときにはめちゃくちゃ気をつけなきゃと。さっきみたいにね、急に列車がガーンって入ってきたら超危険ですもんね。で、こっからじゃあちょっと右よし左よしじゃないんですが、入っていきますと、もうさっき列車行ったばっかなんですが、雪が積もり出してますね。で、こっから先見ていくと、いやすごい、まあ電線がついてるっていう感じではあるんですが、ちょっと幻想的な感じがしちゃいます。いやで、こっち側を見ていくと、もう真っ暗結界ですね。
単線に戻っていくわけなんですけれども、何にもねこの先は見えないよっていう感じにこうなっていると。でそこから渡ってまいりますと、警報器鳴動中、電車が来ます危険ですので、まあ横断しないでくださいっていう風に書かれてますね。まあ当然ちゃ当然か。はい。でこちら側においしょ上がって、おなんだこれは、あこれ信号か。やっぱりこれ北海道と同じで雪でね、あの信号が見えなくなるのを防ぐために傘がちゃんとついてますね。仙台駅では確かこんな傘が見えるような信号ではなかったと思うんで、まあ、こういった傘で準備されてるってとこで、もうすでに何だろう、仙台とは全く違うんだっていうのがお分かりいただけるかと思います。よいしょ、よいしょ。で、まあ、こっち側はちょっとねホームが互い違いになってるっぽいですね。うん、やや、山形方面は山形方面にホームが伸びていて、仙台方面は仙台方面にホームが伸びているっていう感じみたいです。わー結構吹雪いてきたな、ね、あんまりここに長く滞在してるのもあれなんで、あれなん、まあ、早めにねちょっと肩をつけたいところではあるんですけども、こんな感じで、さっき話した欅なのかわかんないんですが、木がね右側の方に見えていまして、まあ駅が結局こっち側、要は結局山形方面乗ってきた場合は多分こっち側に行かないと駅から出るってことはできないのかなっていう雰囲気だと思います。はい。でまあそのままホームの奥の方まで移動してきたんですが、こんな感じでこのまあ林の方に行くための出口みたいなものもあるみたいです。昔はこの奥に何かがあったのかもしれません。ただこれ多分危険だということで、しっかりと出口出ちゃダメだよってことでフェンスみたいなものが用意をされています。そこからこう奥の方に移動をしてまいりますと、普通にこの奥日課って書かれているんですが、仙台なんで仙台の無水丸とかいうキャラクターがついていますし、下が笑顔咲く旅伊達な旅ってことで仙台宮城ってちゃんとついてるんですよね。まあこういうとこを見てもやっぱり仙台市内の駅だっていうのがわかるかと思います。で、あこれは速度か、70キロ75キロか、結構出せるんですね。で奥の方を来るとちょっと面白いものがあったんで、よいしょご紹介をしたいんですが、ここになんかゴージュアしているんですけれども、待合室みたいなものがありました。おいしょ。出口エグジットっていうのは、まあ全然離れてるよってことなんでここじゃないよっていう風な話にはなるんですけれども、これが待合室になっていて、山形山寺方面乗り場っていう風に書かれております。これは、あ開くんだ、開くんですね。おいしょ、よっこいしょっと、よいしょ。いやすごいすごいすごい。でもこれ道具だらけですね。なんかおまけにこうなんだ、この家具屋さんじゃないな、家具屋さんでいいのかとかに来た時みたいな、すごい木の匂いがするんですけど、雪支度用だと思いますの荷物がちょっと置かれておりまして、こっち側はおお機械ですね、雪かき用の機械がこんな感じで置いてあって、こっちは人力で雪かきできるようなそんなものが置かれています。いやこれちょっとね使って雪かきをして差し上げたいなってぐらいなんですが、でもまあ少なくとも何でしょうかね、例えば昔流山温泉っていう駅に行ったことがあるんですけど、そういった駅は乗るとこだけでもこう雪かきされてたんですけど、今この奥日川駅っていうのはもう全部ね、こう僕が歩いているとこ以外は全くもってこう雪がかかれてないって感じなんで、用意はされてるけど雪かきされてないっていうね、そんな雰囲気なんですよね。そんなお話をしていたらレピーターが光って信号も青になりました。どうやら仙台方面からの列車が来るみたいですね。さっき確か8時25分に仙台方面からの山形行きって時刻表書いてあったと思うんで、よしよしと、まあ仙台方面じゃないですね、ごめんなさい、山形方面ですね、仙台方面には行くことはできなかったけど、やっぱり普通列車なんで山形方面、まあ、つまりは仙台から来た場合はここで降りれるはずですよね。というわけなんで次の列車ちょっと見てみたいと思います。果たしてどうなっているでしょうか。はい、ということで、いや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 、今度は後ろ側ライトは前照灯はつけてなかったんですけど、すんごい勢いで通過しちゃいましたね。それもちゃんと普通山形行きでしたよ。はい、ということで往復両方なんと止まりません。そうこれなんですよね。これがまた到達困難度を高めていまして、とある時間から先、実は奥日川には列車は全て止まりません。それがたとえ普通列車であったとしても通過をするんです。理由はまさにこの雪でして、今列車が行ったんでこんな感じでね、また線路の方は雪が取れましたが、反対側はもうこんなに雪が溜まっているよって感じで、さっき行ったばっか15分ぐらいしか経ってないんですが、いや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 、列車全部通過するんすよね。
まあ、どうなっているかっていうのは最後のお話にとっておきたいんですが、とりあえず駅の奥の方まで最後散策してみたいと思います。ということで、この奥の方にやってきますと、なんかこう線路がね、一本あるんですよね。謎の線路が一本あって、謎のホームも用意されていて、こっから先、側線なんでしょうかね。多分信号的なものはさっき奥側にも用意されてませんでしたし、あの踏切から先っていうのは3本目の線路はなかったんで、補線の、よくあるタイプのものなのかなとは思うんですけども、一本線路があるよっていうのがこれでお分かりいただけるかと思います。こんな感じで、こう、モニターもしっかりとついていて、多分、車掌さんが、ちょっとね、さっきカーブしてるのが分かったと思うんですけども、確認がこんな感じできるようにってことで、これ、ちゃんと稼働してますからね、稼働。はい。稼働してるのに列車はね、ちょっとね、見にくいんですけども、わぁ。あ、こんな感じ。稼働してるのに列車は見えないっていうね。いや、列車は止まらないっていうんだから、なんか不思議ですよね。はい。で、こんな感じで奥にやってきますと、この多分わしゃわしゃは、もしかしたら雪これぐらい積もるのかなだと思うんですけど、雪用のようになっていて、なんか黄色の停止位置目標みたいなものが用意をされています。よいしょ、奥見ても残念ながらなんか見えないですね。ただ、これヒントですよ。雪なんですけど、列車がここは1時間に1本通過はしつつも来るんですが、こっちは全く来ないってことで、じゃあ雪はどうなるんだって話で、こんな感じでもう、積もりっぱなしになってるんですよね。ですから線路のほとんど上もなんだろう、こう5センチぐらい線路から積もってますし、真ん中の部分もたくさん積もってきて、例えばここら辺とかだと列車が止まるときに思いっきりこう雪をこう巻き上げるなっていうのはこれでよくわかるかと思います。というわけで、まあ、これがまず一つ奥日川駅、仙台市青葉区にある到達困難すぎる市内駅でございます。じゃあ列車通過していったんですが、果たしてどうして通過をしていくのかっていうのを話しつつ、今回の奥日川駅最後お話を求めていきたいと思います。はい、というわけでまた再び改札の方に戻ってきまして、せっかくだったんでちょっと安全な場所に雪だるまくんを作ってみました。いやー、全然うまくいかないっすね。ただまあこんな感じで雪だるまとよいしょ奥日川みたいな、こんな組み合わせになりましてね。はい、というわけでちょっとなんかファンシーかもしれないんですけど、ちょっとね軽く雪だるまを作らせていただきまして、じゃあ冬は列車がどうなっているのかっていうのを、よいしょ、またね抹茶アイスの中でお話ししてみましょう。はい、というわけでどういうことかって言いますと、まあ上側にもこうついているんですが、奥日川および大城山高原駅の2駅を通過しますっていう風に書かれていて、これをご覧ください。さっきのやつをちょっと詳しく説明していくと、こんな感じで仙山線は宮城県山形県境付近を中心に雪の多いエリアを走行しているよと。で、まあ、ぶっちゃけ結構雪の時期に、あの雪の影響で、遅延したりとか運休したりとかっていうのがまあ発生していたと。で、この以下の期間の一部列車において、特にご利用の少ない奥日川及び面白山高原の2駅を通過して、これです。さっきのこう雪なんですけど、列車が雪を抱え込んで動けなくなるよっていうリスクを減らしたいよってことになっているんです。まあ、要はさっきお話ししたんですけど、まあ、結局雪だるまと同じで、ぐるぐる回れば雪をこう、まあ、抱え込んで、で、こう動きにくくなっちゃうぞと。まあ、あんなね、今のこう柔らかい雪とかだったらいいんですけど、電車とかだと、やっぱりこう雪も多いとなかなか大変だよってことで、やるべくできればこう止めたくないんですね。こう走ってしまえばいいんですけど、止めたり動かしたりっていうのがきついってことで、まあ、でもこう駅がこうたくさんあると思うんですけど、たくさんある駅のうち、まあ、全部通過するってわけにもいかないんで、やっぱり例えばこの奥日川、仙台市内の駅なんですけど、実は最近のデータではないんですが、1日あたり17人ぐらいしか使わないような、そんな駅になっていたりということで、これですね、12月10日から3月の17日までだいたい4ヶ月間かな、朝方の1本と夕方の、19時以降かの列車全部1日5本通過と、これが仙台から山形方面かな。一方で上り列車っていうのは、夜の4本だけということで、山形で仙台に行く場合は夜の4本で、山形から来る山形に向かうやつは朝1本、夜5本、夜4本っていう形になっているので、こんな感じでね、夜の時間帯も、もうなんかすごく見にくくなっちゃってるんですけれども、よいしょ、夜もまだ列車があって、終電本当は11時前とか10時20分ぐらいにあるんですけれども、実は、17時32分が仙台駅かな。で、山形駅は18時36分をもって、もう列車が終わっている。なので、到達困難なんだよっていうのが、列車も来ないからっ
ている、そんなおまけ要素としてこれをご紹介させていただきたかったんです。なので市内の駅なんですが、それも区内の駅なんですが、冬は列車が通過する、特にご利用が少なくなっちゃってるっていう、これが奥日川駅となっているわけです。いやー本当にね、またねこの奥日川駅外出てきたわけなんですが、マイナス今3度ですよ。めちゃくちゃ寒いんです。まあ今日は雪も降ってて仙台市内自体も寒い、いやここも仙台市内か、すいません、仙台の駅の方も寒いんですが、さらに寒くって、さっきはね携帯の充電も 80% ぐらいあったんですが、もう 10% ぐらいになってしまって、もう一気に寒い、もう携帯も死にそうという、そんな状況になっていました。いやいやいや、じゃあねちょっと最後のお話を、各駅と出てきましたので話をしていきたいと思います。というわけで今回は到達困難すぎる仙台市内の駅、奥日川駅をご紹介させていただきました。まあとにかく夜になると列車が止まんない雪対策でということに加えて、車もなかなかに道路が大変なことになっていてっていう2つの要素でなかなか来にくい駅、利用客数もわずか10人ちょこちょこということで、本当に使ってる方はどれぐらいいるのか若干こう1日計算してみたいわけなんですが、でも迷うことなき仙台市内の駅なんで、東京都内から仙台市内の切符を持っている場合はここで降りることはできます。ちょうどこの奥日川の次の面白山高原っていう駅の間で県境があって、山形県内に入っていくってことで、まあ山形県境、要は宮城と山形の県境まで仙台市内っていうのがちょっと面白いわけなんですが、まあでも少なくとも仙台市内、要は市内とか名前がついている駅にもこんな場所があるんだよなんていうのを今回ご紹介できたのではないかなと思います。まあ、以前東京というか大都市の秘境駅ってことで鶴見線の大川っていう駅をご紹介させていただきまして、あ、つららもありますね。そちら側は土日になると1日3本しか列車が走んないってことで、それも一つの秘境駅の形でご紹介させていただいたんですが、まあ行こうと思えばあっちに関して言えば車で行けば簡単に行くこともできるんで、またちょっと違った今回はこうアクセスとか列車が止まらないとか、そういった意味で新たなこう市内としての秘境駅として奥日川をご紹介できたんじゃないかなというふうに思います。まあぶっちゃけて言えば夜に来ることは全くお勧めしないんで、まあ3月を超えて、まあ、雪も大丈夫になってから来ることを強くお勧めしたいんですが、まあ、それでも来たいぞった方いらっしゃったらぜひ安全運転に心がけてきてください。一方でお昼間でしたらこういった雪の時期でも列車で来ることはできるんで、なかなかに面白い、これが市内かっていう駅、奥日川駅、皆さんも来られてみてはいかがでしょうか。はい、ということで今回動画は終了したいと思います。この動画が面白かったという方ぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。ではまた次の動画でお会いしましょう。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。バイバイ。